飛んでった着地。変態がやってきたけど。ステージ11、モデルフラグ。サングラスゲット。あ、モデルとしてランウェイを歩くってこと？なるほどね。なんか、すでに歩きよる。何これ、空気が入れれる？なんか知らんけど空気が入れられそうな。ねえ、なんかズボンの裾長くない？これ絶対踏んづけるよ。確実にそれ裾踏ん、あ、ハサミできるの？切った。でもう大丈夫なんかな。え、この上着空気入ったん？これで OK？ てか上着1枚？いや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 、それはあっちが気をつけんといかんくない？どういうこと？とりあえずサングラス。でもここ取れるものない。裾切って、あ、なるほど、これで空気が入れる。空気を入れて、なんだ、あいつを逆に吹き飛ばすようにするんか。空気を入れます。うう、びっくりした。え、そういうファッション？いや、でも、まあ、あの、正直変やなとは思ったけど、あれよね、なんかラーメン歩きよるモデルさんたちの、え、これかけれんの？いらんってこと？か、なんか取っただけ？じゃあ行くわ。変な服装いっぱいおるもんね。ファッションってよくわからんわ。あの、相手を弾き飛ばすのは正解なんすかね？それはそれで失敗しとる気がするんやけど。なんか大丈夫そう。あれ、サングラスやっぱいるんじゃね？ほらー。え、かけれんかったやん、さっき。最初にかけとかんといかんってこと？え、でも。え、肩幅ができたことによってさ、サングラスがかけれんなる意味は何？全くわからんないけど、とりあえずもう先にかけとくよ。これ、ボンってなったけんってサングラス弾け飛んだりせんよね。とりあえず先にかけて、空気を入れます。これで OK？ よけてやれよ。うまい具合によけてやれよ。そこはおお、やっとクリア。でもクリアの意味がわからんよね。ステージ12、ヒッチハイクフラグ。この毛玉取れんのか。へえ、なんかサボテンに刺されに行ったんですけど。なんか迷い犬の広告みたいなんない、これ。違うんかな。ん？あ、犬や犬。犬を連れとったら止まってくれる。はっ、うちのってことか。あ、これで無事に。私がタップしよったのなんか関係あるんかな。ちゃんとタップに反応しとった？実感が全くないんやけど。はい、ステージ13、波乗りフラグ。お水、タオル、違うな。お、ペンキ、白いペンキを塗る。続きを塗る。
グッじゃなくてお前がやれよ。あ、これでトラックがいなくなる。もう他に、お、取れた。看板も取れたぞ。え、今のこれじゃ乗れんってこと？これが必要なんかな？あ、もう足がきっちり固定されとるけん、これなら誰でも乗れるってことかな。これで成功？とりあえず何の被害もなかったよ。おお、クリア。じゃあ、あの看板になっとるでっかいのが取れたのが罠ってことかな。ステージ14、親方空からフラグ、親方空からフラグ。これあれよね、ラピュタってことよね。ラピュタの話あんま知らんのよな。なんか定期的にツイッターでね、バルスがトレンドに入ることは分かっとんやけど。どっ、うわぁ、添い寝。あ、ちゃんと三つ編みになっとる。これは成功じゃなかったんか。ちゃんと着地できたっていうことで成功なんかと思った。違うのね。親方を先に起こしておく。ということか。はい、親方起きて。で、起こしておいて。あれ、ベッドを動かすんじゃないのか、動かないのか。ん？あと何もできないな。あ、腰をやられて。あの後は動かせないの？ベッド。親方を起こすところまではあってそうなんやけどな。え、起きて起きて。こうやってね、なんかいろいろとね、進んでいきよるのを見たら多分合っとると思うんだけども、違うな。あ、こっちで広げておいて。なるほど、そんなうまいこといくかな。まあでも成功なんで、これできっと。ステージクリア。ステージ15、つられフラグ。つられる側か。え、なんか魚めっちゃゲットできる。なるほど、そっちにも罠が。でも多分この子たちをね、代わりに差し出すんやと思っとんやけど。戻ってきた？ん？これで、え？なんだ？ザパーっとできねえじゃねえか。ん？うん、別にこれ以上何かができそうな感じはないな。人でも取れない。ん？あ、危ないよ。ああ、刺さってはないけど、まあ。これはこれで不気味やけん、すぐにドーンって落としそうやけど。先に網を取っとかんといかんのかな。先に網を取って、で、これで、違うんか。
然違うの？絶対そうやと思ったんやけどな。そんな感じせん？これでなんかまとめて釣らせるみたいな。網を引っ掛ける。あ、こうで、この中に魚をたっぷり、これでいいんじゃない？なんか落としたよ。鏡がどういう感情かと思ったけど、美しいってことか。ステージ16、入院フラグ。あ、あの木の葉っぱが落ちたら、その時には僕の命はってやつなんかよくドラマで見るやつ。これナースコールやろ。うわ、来た。来ただけ？何か。あ、注射器。あ、ダメだったの？何をすればいいんだ？とりあえず呼ぶ。それは同じになるんやな。呼んで、でもこの看護師さんをタッチしちゃいかんのよね。看護師さん、お医者さんかな。呼びます。で、もう一回呼びます。おお、なんか来た来た。何？その部分に何があるの？なんか説明されよる。よくない症状なの？あ、落ちた。あ、これはこれで、これはこれでやっぱダメなのか。気絶したんですけど。まださらに来るとかいうことはないか。もう違うっぽいな。クリップ。ね、診断ガス溜まりってなっとるよ。最初の段階ではなんだ、その話はされてなかったの？すっきりしてる。ふう、ステージクリア。ステージ17、強奪フラグ。今ここに強盗が入ってくるってこと？おお、なんか怒られた、私が画面の向こう側の私が怒られたぞ。扉を開いて、あ、これでスリップするってこと？いけるんじゃね？よし。うわ。バイクだけ走ってった。ステージクリアー。ステージ18、鏡を鏡フラグ。どういうフラグ？ちゃんとマレフィセントの格好をしとる。お、出てきたよ。何か怪しげな薬を入れたけど、これとリンゴ。リンゴはどこにあるの？リンゴ、ん？なんか鍵があった。え、なんかこっちにも動けた。
リンゴ、はい、これで、はい、リンゴが出来上がった。これは何？リンゴと何だ？わからねえな。でももうリンゴないしな、それでいいんかな。でもこのリンゴをどうすればいいんだ？てかこの鍵は一体どこの鍵だ？リンゴ、ああちょうだいって言ってるの。おめえが食べるんじゃねえだろう。寝た？あ、またリンゴが。何か取れるものが。いや別にないけどな。ん？別に何も取れんぞ。なんか眠ったな。うん、別に取れそうなものもなく。鍵かな。じゃあとりあえずリンゴと鍵入れてみよう。入れれんかった入れれんかった。これなんなんやろうな。鏡。あ、そっか。こう、まあ、主人公が男の子やけん白雪姫じゃなくって王子様側っていうことなんか出てくるの。この鍵は一体どこの鍵なんだろうな。とはやっぱりこの王子様に何かをせんといかんのよね。まあ、何かをっていうかこの王子様にこのリンゴを食べさせんといかんわけよね。まあ、何が出来上がるんかは分からんけども、この鍵を使う場所なくないか。あ、動いた。ここに鍵を使って、あ、これや。で、これとリンゴ。結局これ渡さんといかんのかな。渡さんとこの子に渡してくれんよね。で眠ります。で、リンゴができた。で、このリンゴを入れます。で、大きいのリンゴが。また入れたんですけど。これで、食べたら金の像になるとかっていうことかな。あ、歯が欠けた。お？これで美しくなくなったってことでは。おー、ほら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 、なるほどね。歯が欠けてしまったけん美しくなくなってしまったんや。ステージ19、夢中フラグ。え、怖い。なんか一人違うんですけど。
なるほど、違う人を指摘していけばいいの？え、全員一緒だな。もう鏡。え？みんな一緒よね。鏡を渡してみる？え？みんな一緒じゃない？え、待って、何が違うのかが全くわからないんだけど。え、なんか違う？え？どういうこと、どういうこと、どういうこと？どれが違うんだ？え、全部一緒じゃないのか？これの足が違う？え？何が違ったの？何が違ったの？わかんないんだけど。とりあえず全貌せたけん全貌した。なんか足元違うね。スイッチ。おお、どうした？暗いところが怖いのか？いなくなったぞ。なんか落としてった？気のせい。これなんか落ちてない？アイマスク。拾えんくてよかったんかな。でも拾えんかったもんな。あ、なになに、怖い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 。分身の術。うわ、なんかやられたんですけど。じゃあやっぱアイマスクいるんやな。え、拾えんかったことない？まずこれ一つ目は、これやろ？ここは簡単なんよね。で、鏡持って、で、なんかここやったよね。え、なに？怖い怖い怖い。違う、鏡を持たせんといかんかったんや、今。そういうパターンもあるんか、なんか知らんけど。ちゃんと順序を踏まんといかん。で、これは右側。パッと見てわかる。で、鏡を持たせて。何がどう違うんかわからん。鏡を持ってないってこと？そういうことか。んで、ここのスイッチを押すと電気が消える。あ、電気をもう一回つけて取らんといかんってことか。電気つけて、こんな目描いとったんや。んで、ここで、もう進んでっていいんかな。進んだ先で使うんかな。はい、アイマスクつけ、あれ？あっちにつけるんか。自分がつけるんじゃないんね。あ、アトラクションやったんや。なるほど。あ、この子たち、あのゾンビの時におった子たちやん。ステージクリア。確かにああいうのあるね、遊園地とかに。ステージ20、バンジーフラグ。めっちゃちぎれそう。ここをとりあえず、補強します。で、こっちにも、なんか並んでる人たちがいるけど、あ、トイレ？行きな行きな。何何何、どういう。え、どういう人？なんか意識吐いちゃったけど大丈夫？これを身につけるんかな。どういう状態？つけたことに何か意味はあるんだろうか、全く分からんけど。とりあえずこれでできることは全て終了か。飛ぶか。え、ちぎれたよ。
ん？え、ちぎれたよ普通に。え、どういうこと？あれで、え、これで補強できるんじゃないの？違うの？これ補強できてないのか？ってことはさらに何かせんといかんのやな。これが取れたりとかも別にせんな。すべて取りました。あと別にできることはない。え、何かえ、結局こういうことか。はい、ヒント2、大空へ飛べそうなものだけ借りていこう。羽だけってこと？じゃあ羽以外のものは別にいらんのか。あ、逆に重くなったってこと？あ、そういうことかな。とりあえず羽だけ。じゃあこれはお返しします。あれ、返せんのか。返せんっぽいただの変態になったごめんなさい。はい、これで飛んでったー着地。変態がやってきたけどこれでステージクリア。なるほど、重かったんか。